厚み育を2月7日昭和38年3月26日は、日本の実業家。兵庫県士族、厚み水の長男。孫、直樹の妻、三重子は、中曽根康弘元首相の次女。神戸市に生まれた。東京高等商業学校卒業。大阪商船取締役、海外工業社長、国際機船、北日本機船、海南産業。 ペルーメンカ、南米土地、横浜共立倉庫、大阪建物格取締役等歴任。中曽根康弘、美智子。小林義一郎、津田子。三重子。厚美明夫。厚美久夫厚美健二厚美武夫、厚美直樹。厚みま也や、いつ子。鹿島森之助、石川六郎。 よ子、鹿島誠一、平泉渡る、梅美恵子。鹿島岩蔵糸、鹿島正一。柳瀬次郎講師、広子。稲山義弘、稲山隆秀。昭和仏、個人名録昭和元年五十四年、P 十五、E の三郎監修、第十版大衆人自録、あ、九十二ページより。 ありがとうございます。